長崎市の野母崎沖。この日行われたのは、400本の釣り針をつけた縄を投入するハエ縄漁です。およそ30分後、引き上げると今が旬のカサゴなどが取れました。思った通りね、漁があった時はやっぱり楽しいですよね。自分の狙った通りの魚が取れればね。他にも黒と黄色のまだらな網目模様に、口を開けると鋭い歯。この魚は、これはウツボですね。性格は凶暴でしょうね。こうやって噛みますよ。海のギャングとも呼ばれるウツボを野母崎、そして長崎の名物に、普及に向けた取り組みです。全長1メートルを超えるものもいるウツボ。仕掛けの網に絡まることもあり、漁に影響が出ることも。アラカブとかアカハタとかですね、狙ってる時にウツボがそれを食べてしまうんですよ。逆にこう邪魔になってたんですけどね。その当時はもう捨ててたんですよ。長崎で獲れたウツボが全国で美味しく味わっていただくっていうことでね、どんどん需要が増えればいいですけど。そこで立ち上がったのが、価値がしっかりあるんですよっていうのを発信していく。西岡純一さん、37歳です。長崎市と佐賀の飲食店2店舗の店内のデザインやメニュー開発などのプロデュースを行っています。ウツボが食べられることを知ったのは、鮮魚担当者が仕入れてきたことがきっかけでした。アナゴだったりウナギだったり、こういう長物っていうんですけど、美味しいものがいっぱいあるんで、ウツボはどうなのかなっていうのが正直興味の中ではありましたね。もう普通、単純に美味しかったです。もう素直に感動しましたね。これを商品化して、全国に届けていければなっていう思いで。高知や徳島などの一部の地域では郷土料理として親しまれています。徳島県工業技術センターによりますと、皮や皮と身の間の部分には DHA やオレイン酸といった不飽和脂肪酸やコラーゲン質などが、身にはタンパク質などが含まれているそうです。店では一昨年からウツボ料理の提供を開始。扱うウツボは軍艦島ウツボと命名しました。さばくのは熟練した職人でもコツがいるそうで、2センチぐらいの骨が100本以上、この背中側、このずっとこのラインに骨が、これを取るのが非常に難しい。薄作りにした刺身に、たたき、唐揚げ、骨から1時間煮込み出汁を取った鍋の4種類が味わえます。もう食感は多分フグに負けないと思ってます。で、旨味もしっかりありますし、で、焼いたり煮たりすると、まず皮目のコラーゲンが溶け出していくんで、揚げて少しこう時間が経ってくると、その身のコラーゲンが全体にこう浸透して、トロトロというかちょっともちもち食感に変わっていくんですよね。さらに全国にも野母崎さんのウツボを広めようと、今年4月からオンラインでの販売を始めました。和歌山や千葉など県外からの注文が多いそうです。販売数が増えることで、ウツボの安定供給を図り、漁業者の所得向上にもつなげます。こういうコロナの状況下でですね、我々の生産者の価格もですね、少し低迷してますので、あまり収入にならなかった魚がですね、少しでも取れて、で、収入になっていくということで、大変期待しています。西岡さんが今力を入れているのが、ウツボの干物をぜひ温かいうちに食べてください、新たな加工品の考案です。
塩と酒をベースにしたタレにウツボを漬け込み、一夜干しして干物に。添えたのはウツボの骨を焼いて粉末状にしたふりかけです。去年7月に発足した県食育協会と連携し、商品化に向け試作を重ねています。肉に近いような、でも油はね、残らないね。油が嫌いな人、もうこれだったらいけそう、本当に様々な栄養素がこのウツボの中に込められていて、もったいないよねって。で、調理するのにすごく手間がかかるけれども、体を作る食べ物はちゃんと、ね、手間を暇かけられたものが本来の姿であったので、食の大切さ、命の大切さで、それをいただいて私たちが健康で元気に毎日が過ごせる、子どもたちに伝えていきたいと。食育の一環としてこんな取り組みも。食べる前にどういう風な食べ物に近いかとか、まず想像して、でその想像した後に実際に触ってもらって、で最後食べてもらって、自分の想像とどう違うのか、そういうのを考えて、ちょっとクイズのような形式でなんか伝えていけたらいいかなと。子どもたちがウツボに興味を持ち、地元で取れることを知ってもらうための体験型のワークショップを今年開催する予定です。新たな価値を生み出すウツボ、特徴的な見た目を逆手にとって魅力を伝え続けます。野母崎の海にはたくさんの海産物、たくさんの資源があふれている場所なので、ウツボ料理を通してこの野母崎の海の魅力を発信していきたいです。